はい、YouTube オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話はこちらの動画の後編になります。前編では1月で派遣の仕事を退職した後の年金と健康保険の手続きについてお話ししました。本日は残りのハローワークについてです。もし本日の動画が面白いと思った方はいいねとチャンネルの登録をお願いします。私は1月末で退職し、2月の第2週の金曜日にようやく派遣会社から離職票が届きました。時刻は午後3時でハローワークがまだ営業している時間だったし、また1日でも早く失業保険が欲しかったので、私はハローワークへ向かいました。さすがにこの時間のハローワークは人がほとんどいませんでした。逆に午前中は人がいすぎて、ハローワークに縁のない人がこの時間にやってきたら、今日本は大不況なのと驚くことでしょう。私はハローワークの職員さんに離職票を渡しました。そして今回私は会社都合による派遣社員の雇い止めの特定理由離職者に認定されました。その結果、私の待機期間は7日間のみで、すぐに失業保険の支給対象期間に入ります。もしこれが自己都合で退職した場合は、この7日間プラス1ヶ月から最大3ヶ月の給付制限、つまり支給対象にカウントされない、ただじっと待つだけの期間が追加されます。私は一つ勘違いしていたのですが、この給付制限は制度改正によって1ヶ月のみになったのかと思ってましたが、違いました。確かに私が2020年に退職した時の給付制限は3ヶ月間のみでしたが、その後の改正によって制限は最短1ヶ月となりましたが、態度の悪い受給者用に3ヶ月間の制限期間も残ったままとなってました。私は今回待機期間7日間のみでしたが、実際に失業保険が私の銀行口座に振り込まれるのは3月19日頃になります。離職票を出した翌日から7日間は失業を確認するための待機期間が始まり、その後支給対象期間に入ります。そして私の場合、3月12日の第1回目の認定日にハローワークに行って、そしてその1週間後くらいにようやく失業保険が入金となります。だからまだまだ経済的に厳しい状況が続きます。ちなみに失業保険受給者は必ず月1回ある認定日にハローワークへ行かなければなりません。ちなみに確か過去のこちらの動画だったと思いますが、私はその中で今回の私の失業保険の給付日数が90日だと言ったはずです。でもそれ誤りでした。その動画にいただいたコメントに、給付日数は180日ですねというコメントが2件ほどありました。そんなバカな、私のチャンネルは真実しか語らない。一応こっちは下調べしてから動画作ってんだよ。コメント削除するぞと私は思いながら、再度ネットで調べてみると、なんか180日っぽくて、そしてこの日ハローワークの職員さんからは、今回の大野さんの日数は180日になりますと言われました。まさかの給付180日という大きなプレゼントに対して、私は職員さんの前で驚きも喜びの表情もしませんでしたが、よっしゃー180日間働かなくて済むぞと心の中では叫んでました。ちなみに180日であって決して6ヶ月間ではありません。認定日は人それぞれ曜日が決められて、1回の支給額は7日間 ×4 週のほぼ28日分になります。じゃあ実際失業保険の日額がいくらもらえるのか、この日正確な金額は言われませんでした。一応ハローワークで渡されたこの冊子に失業保険の日額の計算方法も載ってますが、ネットで失業保険シミュレーションと検索すると一発でわかります。検索に必要な情報は直近6ヶ月間の社会保険などが引かれる前の給料です。またこれには残業代や交通費も含んで OK です。そして
実際に失業保険の日額を計算した結果、私は愕然としました。1月までの私は時給1500円の1日8時間働いていたので、私の日額は1万2000円でした。それがなんとまさかの日額5500円ほどだったのです。つまり私の場合、失業保険1回の支給額は5500円 ×28 日で15万4000円になります。たったこれだけ？一昔前、親父がまだ生きていた頃は、家にお金は少しだけ入れて、あとは自分のものとして好き勝手に使っていましたが、今はこの実家に私一人で暮らしてます。これはね、なかなか厳しいですね。つまり失業保険というのは、失業した人に楽させるものではないんですよ。死なない程度のギリギリの金額を支給してるんですよ。だから当初はよっしゃ180日間働かないぜと思っていたんですけども、この日額を見た瞬間、私の考えは少し変わりました。なので今回は失業保険が尽きる前に、とりあえず次の仕事に就こうと思ってます。具体的には、できれば失業保険が3分の2残っている状態で、遅くても3分の1ですね。というのは、失業保険の日数が3分の1以上残った状態で仕事を見つけると、再就職手当がもらえる場合があります。この再就職手当とは、支給日数が3分の2残っていれば、その日数分の 70% が、3分の1残っていれば 60% が一括でいただけます。私の場合、総日数が180日なので、3分の2は120日、5500円 ×120 日 ×70% で46万2000円。すごくね。仮に3分の1だと5500円 ×60 日 ×60% で19万8000円。これらの金額が一括でもらえます。だからね、46万円もらえますわ。今回はそうします。じゃあ3分の2のタイムリミットはいつかというと、4月の中旬です。まだ1月以上遊べるな。ということで、大野マン4月の中旬までに次の仕事を決めます。ちなみに前編では、解雇や雇い止めの場合、国民健康保険の保険料が3割になるとお話ししました。私が何が言いたいのかというと、もし会社を辞めるなら自己都合退職ではなく会社都合退職が良いということです。今回の動画が退職を考えている方の何らかの参考になることを願い、本日の動画を終えたいと思います。もしこんな中年打線に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いします。それでは皆さん、バイバイ。